はい、どうもガラージトムさんでございます。今日はですね、リアの足回りの分解作業第2回目の動画になります。前回の動画ではリアの足回りのボディから外す作業を行いました。そして今日は外したアームからボールジョイントやブッシュ類を外していく作業を行っていきましょう。外すといってもボールジョイントやブッシュ類は固着していると思うので、今回も固着との戦いになると思います。そしてこれまでの動画では駆け足でお送りしてまいりましたけれども、今回は一つ一つの場面を少し長めにお送りしていきます。ブッシュ類を外していく作業は同じ作業の繰り返しになりますけれども、一つ一つの固着のレベルが違うので、それぞれの固着を切る作業もまたそれぞれ違うということになると思います。はい、それでは一緒に見ていきますか。スタビリンクを外す。まず最初にワイヤーブラシを使って邪魔になるサビや汚れを落としておきましょう。1回目の加熱時間は約20秒。スパナーをプラスチックハンマーで叩いて動くかどうか試してみます。この場合は1回目の加熱でナットを動かすことができました。幸いなことに六角ネンチの山も生きていたので地道に回していきましょう。外れたナットはまだ高温の場合があるので取り扱いには注意しましょう。左後輪のスタビリンクは六角レンチを刺すところの山がそもそも舐めてない状態でした。なのでインダクションヒーターで加熱する時間は約40秒と長めに設定しました。画像ではナットが加熱されて真っ赤に変色している様子がわかると思います。山がないので六角レンチを使うことができません。そこでロッキングプライヤーを使って共回りを防ぎました。ロッキングプライヤーの利用はスタビリンクのブーツを傷めることになります。しかしこのスタビリンクを再利用することはないので問題ないでしょう。コントロールアームブッシュを外す。コントロールアームには社外品パワーフレックスのブッシュが装着されていました。いつものように2つの専用工具をミックスして作業を進めていきます。ブラックのプレートでブッシュのカラーを押し出し、シルバーのスリーブの中に落とし込んでいく仕組みです。ブラックのプレートはベアリングドライバーセットから、シルバーのスリーブはベアリングスリーブキットから流用しています。今日行う作業は今見ていただいた作業と同じ手順で行っていきます。しかし左後輪のコントロールアームブッシュはほとんど固着がありませんでした。なのでカラーを押し出す作業も全くストレスなく完了することができましたね。ただこの後見ていただくパーツの固着レベルはかなり高めです。固着が切れる時にはパキッという音がしますが、その音も様々なので楽しみにしていてください。次に右後輪のコントロールアームを見ていきましょう。見てわかる通りコントロールアームはサビサビです。ポリウレタンブッシュからステンレス製のカラーを抜くこと自体は簡単でした。しかし問題はこのサビの状態です。一体どこを走ったらこのように錆びてしまうのでしょうか。大量の泥をかぶって長年その湿った状態が続いた感じですかね。でもコントロールアームのブッシュ、これは後輪の内側で、さらに後輪よりも接地面よりも前方にあるんですよね。よく見るとブッシュの内側の部分、そこに錆びだか汚れだかが溜まっているのが見えますね。いやー、本当に一体なんでこういう状態を作ったのか全くわからないですね。本当にミステリーです。これひどい。アッパーアームブッシュを外す。では次にアッパーアームのブッシュ、右側左側それぞれ2つずつ合計4つのブッシュを外していく作業を見ていきましょう。先ほどと同様のセッティングでインパクトレンチを使って押そうとしていますけれども、インパクトを回し始めてすぐ異常に気づきました。うまく言えませんが明らかに何かおかしかった感じです。そしてブッシュの外径を慎重に測り直しています。ブッシュを押す側のプレートをワンサイズダウンしてもう一度トライしましょう。
今度はブッシュを動かすことができました。ただプレート1枚分の厚みしか進みません。今度はプレートを2枚装着しましたが、それでも厚みが足りませんでした。フロントの足回りの作業をしたことがありますから、今回が初めてということではないですね。行き当たりばったりというか、結果を早く求めるというか、いろんな言い方はありますけれども、正確に計測をして手順通りに進める、そういう性格に憧れる次第でございます。ソケットを投入して解決とはいうものの、3枚もプレートはいらねえだろうとツッコミどころ満載の画像を見ていただきました。では2つ目のブッシュの作業に進んでいきましょう。今度は効率的に作業を進めることができるでしょうか。しかし今回もダメだったようです。ワイヤーブラシでサビを落として再計測することにしたようです。プレートのサイズを1サイズダウンして、しかも今回はブレーカーバーを使っています。固着が切れるときってこういう音がするもんなんですね。考えてみれば、サビがアームとブッシュという2つのパーツを結合している状態が固着ですから、それを切り離そうとすれば何かが壊れるような音がするというのも納得です。固着が先に切れるか、ロッドが先に壊れるか、そういうことですから、いきなりインパクトで大きな力をかけるのはやめようと思います。雨水や泥水を放置すれば、それが錆びて16年も経てばこのように固着する、そういうことがよくわかる画像だと思います。車を大切にしたければ、ジェットウォッシュと乾燥の作業をこまめにやれば固着を避けられるのではないでしょうか。それでは3つ目のブッシュです。今日の作業を通じてブレーカーバーで固着を切るという方程式が決まったようですね。使用するプレートの枚数やソケットの位置、そういったことも勉強になったようです。56歳になって DIY 整備を始めました。慌てんぼうという自分の性格と向き合うことも含めて、少しずつ賢くなっているなぁと思います。そしてやっぱり自分はエンジニアリングが好きだということを再確認いたしました。せっかくですので4個目のブッシュの固着が切れる音を聞いていただきます。ポキポキっと2回いきますよ。ところでソケットが入っていないことにお気づきでしょうか。朝令暮改なのか健忘症なのか、ついさっき決めたことをもう忘れているようですね。困ったもんです。ここで初めて電動ラチェットが登場しますけれども、ここまで緩めばインパクトでもラチェットでも何でもいいと思います。今回分かったことは、固着を切るためにはインパクトではなくブレーカーバーで固着をじわっと切るということだと思います。アッパーアームボールジョイントを外す。はい、では次にアッパーアームのボールジョイントを外す作業を見ていきましょう。まず浅いスリーブを使って5ミリ程度ボールジョイントを押し出しました。もちろん5ミリ動かすだけではボールジョイントを外すことはできません。次に深いスリーブをつけてボールジョイントを直接押すことによって外すことができました。本来はこの映像の逆さまの状態でもう一つ黒い円盤を装着する、それが正しい方法だそうです。ですので直接ボールジョイントを押す方法は真似しないでくださいね。せっかくなのでもう一つ映像をご覧ください。今ストレートのピッカーでクリップの端を押して起こしてますよね。この方法がクリップの隙間を作る最も良い方法だと思うので、ぜひやってみてください。そして画面は変わり、再びボールジョイントをプッシュする場面です。今回は行けるところまで押し出したようですね。
そして何やらハンマーを持ち出しました。さっきの方法でもいいんですけれども、どうしても違う方法を試してみたかったようです。ここまで10個以上のブッシュやボールジョイントを外してきました。その中でいろいろなプレートの使い方も試行錯誤してきたので、そろそろプレスベンチを購入してもいいのかなと思っております。ロアームブッシュを外す。はい、次はロアアームのブッシュ1つ目を見ていきましょう。ロアアームには3個のブッシュがついているので合計で6個です。その中で小さめのブッシュ4個を外す作業を見ていきます。まず1つ目のブッシュをご覧のようなセッティングでブレーカーバーを用いて切ろうとしています。ところがこのブッシュの場合は固着が切れるバキッという音はしませんでした。抵抗はあるけれども静かに押し込まれていくような感じです。ここで若干不安でしたがインパクトを使うことにしたようです。まっすぐ押し込まれていくので大丈夫でしょう。ある程度の抵抗はあったので固着がないということはないと思うのですが、一体どのような状態なんでしょうか。両サイドともにぐるっと一周錆びて盛り上がっていますよね。しかし固着はなかったというところがまた不思議ですね。では2つ目、ストラットブッシュを外していきます。このブッシュの厚みが薄いのでプレート2枚のセッティングでいくようですね。今裏返した理由はスパナーが回転するのを地面の抵抗で抑えるという理由です。そしてご覧のようにブレーカーバーに感じる抵抗力は今までで一番でした。お、切れましたね。では角度を変えてもう一度ご覧ください。無事に固着が切れたようです。でも実際は固着が切れるか切れないかぐらいの時にものすごく躊躇してたんですね。それはプレートのサイズが大きいのではないかということと、固着がひどすぎてこのまま押すとロッドが先に折れてしまうのではないか、そういう不安ですね。折れたロッドはまた買えばいいでしょう。ただ折れ方によっては怪我をするかもしれないので、いつでも無理せずに慎重に作業をしたいと思います。はい、では3個目いきます。これは右の後輪運転席側のブッシュです。つまり泥汚れや固着が比較的ひどい方のサイドですね。パッと見た感じでも錆に覆われています。今ブッシュが錆を吐き出したように見えましたけれども、これは表面の錆が割れて崩れたところですね。今回も1つ目と同じように重かったんですけれども、固着が切れる音を聞くことはありませんでした。今回は少し動いたところで慎重に手作業のラチェットで押し込む方法を選んだようです。慎重になったり大胆になったりを繰り返します。さてブッシュはどういう状態でしょうか。このブッシュもやはり両サイドにぐるっと錆が盛り上がっていますね。このブッシュはサブフレームの構造の一部と言っていい場所にあるので、そんなに泥や水が侵入しやすい場所だとは思えないんですが、錆びて固着して固着が切れた跡が見えるので、どういうことなのかなと不思議に思います。はい、では4つ目のブッシュに行きましょう。今ブレーカーバーで荷重をかけて見守っているところですね。荷重をかけて少し待つと固着が自分で切れようとしてくれる、そういう感じでしょうかね。いやー、しかしこの固着は本当に重かったです。切れた後の引きずり感がすごかったですね。この辺からインパクトを使ってしまっていますけども、ちょっと疲れました。手作業がいいよと言った矢先のインパクトです。はい、もうすぐブッシュの固着の状態がわかります。今までの3つとは全く違って広い面で固着していた感じですね。これですね。ロアアームブッシュを切断する。画面は変わって急遽メタル用のカットソーを購入し、ブッシュを切断する作業に移っております。
あれは30分前のことでした。このブッシュの構造が他のブッシュとは少し違ったわけです。以前の動画でフロントのロアアームにポリブッシュを装着しました。あれはアームの両側から挟み込むような設計でしたよね。このブッシュもそれに似てるなと思ったんですが、何を思ったか同じセッティングでインパクトで押そうとしてしまいました。未練たらしいですね。この時ようやくこれは切らないといけないなということに気づきました。誤ってアームを切断してはいけませんから、気を使いながら一生懸命切断作業に勤しみました。少し切っては休み、また少し切っては休み、それを繰り返して完全に切断ができるまでなんと4時間半かかりました。そしてこの作業で刃こぼれしてしまったブレードは9本でした。断面を見てみると、このブッシュが5層構造であることがわかりますね。今回もなんとか試練を乗り越えることができましたけれども、パン屋さんで食パンを切るような機会があればいいなと思いました。一度切断してしまうと、残ったブッシュを押し出す作業はそんなに難しくありません。ブッシュを落とし込む側のシルバーのスリーブの内径とですね、残ったブッシュの外径が干渉するということがありました。でもその問題はブッシュの耳を少しカットしてやることで解決することができました。次から次へと問題が降りかかってきましたけれども、そしてゴールに向かってひたすらノコギリを動かし続けるという試練もありました。そんな時でもよく調べ、よく読んで、よく整理すればなんとか乗り越えることができたと思います。 DIY 楽しいですよ。ナックルからボールジョイントを外す。はい、それでは本日最後の作業はナックルからロアアームボールジョイントを外していく作業になります。そうそう、 ABS センサーをナックルから外すことができないでいます。叩いてもねじっても壊れてしまうような気がして、しかもこれ1個買うの高いんですよね。なのでいい方法をご存知でしたらぜひ教えていただきたいなと思います。ということで本日の動画は少し長くなりましたけれども、固着が切れるいろいろな音楽しんでいただけましたでしょうか。来週のガラージトムさんではボルトナットの研磨レストアの作業、アッパーアーム、ロアアーム、コントロールアームの錆落としと防水加工の作業、そしてサブフレーム周辺の防水と再塗装の作業などを行っていきます。動画のリンクは概要欄に貼っておきますので、プレミア予約をしておいてくださいね。今日も最後までご視聴ありがとうございました。では来週までごきげんようです。Don't take it personally. Highly emotional, baby. Highly emotional, baby.